でも ASK と出会わさせていただいて C と受けさせていただいて、その後戻ってきて全員で受けたんですよ。その後も店の中がえらいかかったんですよね。これ僕一人で受けたっていうのとはこう違うと思うんですよ。みんな同じ方向っていうんですか、その後の絆だったりとか、その後のみんなで話す会話っていうのがものすごい絆が深くなって、今までの自分はついてこれるならついてこいって、これ無理ならいいってで、自分と同じ思いでやってくれる人間だったらっていうか、むしろ自分の欲求だけで言い換えればエゴイストですよね。もう職人でもう本当に自分のもうまさしく赤さんが言ったこっちだけなんで